前回の復習をしよう。自分の内側、特に今までうまくいった回復の方法や自分の強みからレジリエンスを探したね。だけど実際自分だけでストレスを完全に回復するのは難しそうだったな。そうですね。じゃあどうすればいいんですか？内的なレジリエンスに対して外的なレジリエンスを活用するんだ。外的なレジリエンスは簡単に言うと自分以外の元気をくれる人、物、場所のことだ。君たちも今まで何かに助けられたことはあるだろう。例えば落ち着くカフェに行く、お気に入りのぬいぐるみに癒される、友達に話すなど。そういえば君は話すのが好きと言っていたね。そうですね。だいたい人と話して解決します。それが外的なレジリエンスだ。人に頼ると自分が思いつかなかった解決方法を出してくれたり、他のものに触れることで心の余裕が生まれたりする。助けてくれる人やものがわからないときは自分から行動するという点も忘れないでほしい。今まで助けてもらったとき、何かしら自分から行動していた経験があるんじゃないか。相談を持ちかけたとか、好きな場所に行ったとか、自分から助けを呼ぶ方法を考えておくことも忘れないでほしいんだ。なるほど。助けてくれる人や元気をくれるものと場所も自分がへこんだ時に回復する力、レジリエンスなんだね。そうだ。それじゃあ自分の助けになるものをイメージするために簡単なゲームを考えてきたからやってみよう。お題の状況でカードに出てきた人や環境がどのように自分を助けてくれそうか考えていくゲームだ。お題1はこちら。3人とも好きなカードを指さしてくれ。じゃあこれ。お気に入りの場所か。私は小さい頃によく行った海岸に行って癒されに行こうかな。いいね。友達には次の旅行先を一緒に考えてほしい。あとバイトも紹介してほしいかな。私は好きなアーティストの動画を見てると自然と元気が出てどうにかなる。いい感じだ。二つ目はこれだ。友達には気晴らしにカラオケとか買い物に付き合ってほしい。好きなボードゲームをして気分が晴れるといいな。家事とか少しだけ減らしてほしいな。あとは姉に立ち直り方を教えてほしいかな。どうだ？自分の周りにサポートしてくれそうな人や環境はたくさんあるんじゃないかな。他にも頼れる人がいそうです。私の場合は家族とか、特に兄弟やおじいちゃんおばあちゃんに聞いてもらえるといいかなって思いました。確かにサポートしてくれそうな人やものが分かると安心するよね。どうお願いするかとかも大事なんだろうなと思います。いい気づきだね。お願いや頼り方は重要なことだ。自分が助けてもらえた時はどんなことをしていたか意識してみるのもいいかもしれない。他にもみんなの力になれる人はたくさんいる。カウンセラーや相談員などに頼ってみるのも立派なレジリエンスだ。ではまとめていこう。外的レジリエンス。困った時に助けてくれる人、物、場所に頼ろう。外的レジリエンスを考えてみることで、もう結構ストレスを感じた時に上手に向き合える気がしてきたのではないかな。そうですね。だいぶ対応できるんじゃないかと思い始めました。でも実際できるかはまだ心配です。なるほど。じゃあ最後にこれまでのことをまとめていこう。